バブバブ確率わからないよバブバブ企画教えてくれ、わからんわからん、まだ確率を知らない子供たち、あーなるほど、はいはいはい、っていうシチュエーションです。なるほどです。確率なんてないのに確率解けって言われたよバブバブ。誰に言われたんだい。問題だよバブバブ。この企画もう嫌な予感してるというわけで今回の企画は確率知らないけど実際に試行して確率正解できるまで扱えない、あやばいやばい企画始まった数学の問題とかかな、そういうことですね、まあ、計算でね、はい、すぐ解けちゃうんですけど、はい、ほんまかっていう、なるほど、そりゃそうそれリアルなのかっていう、7分の1って出たら本当に7分の1なのか、うん、なので今回はですねその問題をもう実際にこう表っていうのをずっと記録し続けると、記録し続けて、はい、まあ何分の何ですよね、まま、何百回何千回とかやるかもしれんけど、大体だからあ大体これぐらいって分かったら何分の何とか言って正解みたいな感じだ、ピシッと2分の1とかって逆にむずいよ、逆にね、はいはい、100分の49とかの可能性はある、まあもうそれ正解してほしいけど正解してほしいけどまあまあ確かにね。じゃあどんな問題からやるんだい、はい、まずは練習問題、はい、この2つの100円玉10円玉が両方とも表である確率を求めてみよう、なるほど、暗算でもできるんだけどそれは嘘かもしれない、でも僕たちは確率知らないから、知らないからね、確率は知らないけどその恋の出る表と裏が出る確率が本当に2分の1ずつなのかっていう問題はあるって、あーどういう確か知りか分かるか分かんないってこと、はい、だけどせーの裏表、はい、だから×ってこと、はい、じゃあ1回目×、あ、×、はい、2回目せーの表、×、×、3回目せーの表、表、ね、×、×、丸です、いや、どうですか、じゃあ一旦20回やってみて、はい、20回に答えだ、先生に答えて、先生に答え提出してみよう、うん、じゃあいきまーす、はい、せーの×、表、何回決めます、今20回終わりました、あーオッケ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 ー、先生先生できたで答え出たよ、答え出た答え出た、先生あのさ、コインを2枚投げて2枚とも表になる確率を求めてるんですけど、え答えはキム言って、20分の何、20分の4、つまり5分の1、5分の1、コイン2枚で違うんじゃない、そうなの、あってんで、なんでお前が守ってんだよお前、2枚同時に投げてコインちょっと確認すんなよ違うのではないかと、違うの、あ違うんか、違うの、違うんかよ、はっきり言って違うなら違うってはっきり言わないとできないでしょ、違います、あありがとう、ありがとう、それでも早く言ってほしかった、知ってた知ってたマジで、マジで無駄すぎる今の時間、続けるか、いくぞ、はい、21回目、えい、表、表、丸、丸です、せーの、せーの、表、表、おおい、おおい、表、表、おお、これはまずい、表、表、まずい、俺の脳内が支えてる、裏を出せと言っている、裏、お前もマジで俺の脳内が裏を出せと言っている、実験映画27回目かな、次表、はい、最後裏、裏、よし、電話じゃ電話じゃさあこれで何問やった、40分の12ってことは10分の3、10分の3か、キム近づいたな、先生業務中で、はい、さあ電話しようあ、ハイチさん、あ、お父様です、あ、ちょっとめちゃくちゃしょうもない電話させてもらったんですけど、なんすか、どうしますか、コインを2枚投げて両方とも表になる確率を今やってるんですけど僕たちの出した答えが10分の3だと思うんだけど合ってる、ハイチ先生、僕は違うと思うんだそうなの？じゃあまたもしかしたら後で聞くかもしれないね。分かって待ってるね。
うん、はい先生、あと20回やったらまた連絡するね。コイン投げるから僕たち、僕たち今40回の試行を繰り返したんだけどなかなか合わないんだ。40回中12回表になったからね、10分の3かと思ったけど違ったね、うん、そっかそっか、そうだね、ちょっともうちょっと頑張んないと。じゃあもうちょっと頑張る。せーの、はい、表せーの、せーの、いざ表、はい、あと1回じゃん、ラストです。せーの、表、裏。今でも60分の何になったよ、60回で。結構良かったと思うけどな、俺。手応えあり。手応えとか言ってるし、もうだいぶ恣意的やからね。これあるよね、だから確率の計算をしたいときは何回試行をすれば求めれるかっていうのでもあるよ、はいはい、今どうした答えな、なんだタッキム仮説くん、なんと60分の15。あー、どこにわからないけどね。わからないけどね。わからないけどね。僕たちでも約分はできるよねってことは、5で割れて4分の1。ちょっとさっきより下がったね、上がったんで 25% かな。ちょっと聞いてみよう、太一先生。うん、どうした。あれからさらに20回の試行を行いました。うんうん、頑張ったね。そしたらね、60分の15になったから答えが、4分の1です。できるじゃないか。先生、合ってるの？できてるぞ。すごい、やった。はい、先生、僕たち確率の計算の仕方知らないのに、知らないのに、でも、正解できた。雑いな、このコラボ。コラボ、めっちゃ申し訳なくなってきた。コラボ。の問題に行こう。本番の問題は、この1から4のカードを2枚引いて、その2枚の2桁の整数が3の倍数である確率を求めなさい。なるほどね。なるほど。1、2、3、4ってことね。これはちょっとやってみるしかないよね。なるほど、なるほど、うん。全部でだから12通りかで。そういうのを考えたらあかんから。そういうの考えたらあかんから。ごめんなさい、ごめんなさい。脳止めます。脳止めます。脳止めます。今。何回でやめる？12回にする。一旦12回ですよね。一旦12回でやってみる。俺シャッフル係やろ。44 41ちゃう。あ、41 41だからダメ。違います。ダメです。あ、ありがとう。はいはいはい、はい、バーンバーン。43ダメです。はい、はい、せーの、バーンバーン。41ダメです。出そう。はい、せーの、バーンバーン。42正解です。はい、おー、どうやんでっか。はい、何分の何でしたか。12分の4です。つまり3分の1。おー、でもなんか結構それっぽい答え出たくない。先生に電話かけてみましょう。はい、先生。どうした。少しお時間よろしいでしょうか。大丈夫ですよ。どっちだ。はい、大丈夫です。ありがとうございます。次違う問題やってるんですけど。うん、はいはい。3の倍数になっている確率を求めろっていうものなんだけど。はいはいはい。まあ僕たちは答えは知りません。いや、僕知らない。うん、ほんとに僕、数字嫌いだから。俺の知ってる電学じゃないな。僕数字嫌いだから。とりあえず先生、答えは出た。なるほどなるほど。一応答えは出たかな。大丈夫そうだよ。あ、じゃあ言うね、はい、そしたら答えが3分の1になったよ。3分の1になったか。うん、そっか。あと花を、はい、まあなんだろうな、先生思うとこだな、疑ってるわけじゃないんだけど、うん、知らないです。ちなみに合ってるんですか。これは合ってるな。マジで言ってる。マジで、マジっすか。持ってる男ってこういうことなの。
でもこれ良い子にはこれでじゃあこれからやればいいよってことじゃないの、はい先生。確率だからね、12回でできることもあるんだけども、ぜひこれを見てる中学生に覚えててほしいのは、みんながこれでできるわけじゃねえよ。え、誰がやっても同じじゃないの、ここ誰がやっても12回やったら4回出るってことじゃないの。マジですげえ。すごくないでも、はい、俺シャッフル係やるわ。44 41じゃん。あ、41だからダメ。違います。ダメです。あ、ありがとう。はいはいはい、はい、バーンバーン43、はい、ダメです。はい、はい、ちょっとバーンバーン43、はい、はいはい、バーンバーン42、丸です。丸でーす。答え分からんからな、はいはいはい、バーンバーン34、ダメです。バーンバーン43、ダメです。はいはい、バーバーン31、ダメです。バーバーン14、ダメです。いやこれ答えでもほんま想像しつかへんから、ちょっとなんか気持ち込められへんわ、はいはい、バーンバーン21、お正解です。キム、あと何回、あと3回、おせーの、バーンバーン42、あ、正解です。おおおおおおはいはいはい、はい、せーの、バーンバーン41、ダメです。はい、ダメです。出そう出そう、はい、せーの、バーンバーン42、正解です。はい、おー、ボンが多かったね。